なんとですね、アームのあの最強な部分ですね。最強な部分だけ落ちました。嘘でしょ、本当に。はい、いいよ。ノエロン番組のノエロンです。今回ですね、24の一島に大きいクレーンゲームがあるんですけれども、24の一島になってるんですけどね、その島をですね全部1回ずつやるけど思います。さあ何個取れるのでしょうか。すごい独特でございます。取った後に取っております。激取れすぎてびっくりしてます。ということでこちらの島見ていきます。ミラクーマ1、2、3、4、5、6、めっちゃ可愛いね。7もめっちゃ可愛いね。8は絶対足りない。9も可愛い、10も可愛い、11はなんか持ってるようなプレゼントしたような、12見たことある、13はお菓子だね、これね、キョロちゃんですね。次14カメ、15可愛い、16も可愛い、17も可愛い、18も可愛い、19も可愛い、20スヌーピー、21も可愛い、22めっちゃ欲しい、これ欲しい、めっちゃ欲しい。20何かミッキーで、最後これ2問になりますね。これ今から前代1回ずつやっていきます。何個取れるか、レッツゴー。20数台あったんで3000円崩します。それでは1回目、リラックマ。はい、結構スローだね、これ。はい、はい、はい、次。じゃあどうしよう、これスヌーピー狙おうかな、そろそろハロウィンだし。仮装してるスヌーピー狙ってきます。はい、ここ狙い、何回もやりたくなるけど、1台ずつやっていきましょう。続いてこちら、何でしたっけこれ、カスパルみたいな、ラスカルですね、間違えました。はい、いいよ、めっちゃいいよ、いいよ。あ、めっちゃポイした。次、かわいいね、シナモンです。はい、はい、いいんじゃない、いいよ、いいよ。これもう一回やりた。次いきます。やだ、久しぶりです、サスケちゃんと。こんにちは、サスケちゃんです。これはね、私サスケちゃんはもう長い歴なんで。はい、ですよね。ちゃんと顔だけでも見せてあげようって言った方が顔になっております。お疲れ様です。めっちゃ可愛い。私アザラシみたいな子が好きかな。猫ですが、ちょっとアザラシっぽい。はい、今この音して喋っていた。やった、やった。どういうことよ、え、すごくない、やばい、嬉しい、やった、めっちゃ可愛いんだけど。次、あ、これも欲しいんだよね、ハムコロンちゃん。じゃあエメラルドグリーン、やば、はい、ですよね、コロンってしました。次、これもめっちゃゲットしたい。なんか分からないけど、可愛すぎる。これはなんかコーンみたいになってるやつにします。すっごいアーム開いてるけど、これ、はい、はい、あ、いいよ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 。次いきます。これも欲しいね、シロちゃん、可愛いね。これちょっとリクちゃん行きですか。はい、はい、いいよ。びっくりした。
こういうのほっともっかいやったら取れそうな気がするんだよね。もうやめてよ。次、今日もいい感じに顎がしゃべれてます。はい、行きます。はい毛並みがふさふさすぎて。次、これはもう、はい、プレゼントスタートですけども、やっぱ普通のこと言えば緑ということで、緑の方を今回狙っていきます。はい、なんかモフモフしてるのは取りづらいのかね。すごいコロンってするから。次、これも白からいきます。はい、はい、いいよ、めっちゃ掴んだ。はい、落とされた。次、キョロちゃんです。私今勉強机の背中が欲しいのでちょうどいい。いらっしゃいませ。はい、お仕事、お勉強、お疲れ様でした。いいよ、このゲーム疲れよ。はい、落とすなよ。次、カメですね。ここで選択肢ピンクのみになります。今のところ1個しかゲットしてないから、ちょっとそろそろちょっとゲットしたい。はい、いいよ。はい、あ、嘘って、私のことだ。え、もしかして日本が通じるのかもしれない。はい、いいよ。え、そんなことある。うわ、これはいい枕だ。めっちゃいい、めっちゃ触り心地いい、これ。うわ、嬉しい。え、言葉通じるの。やっぱりピンク系が強いのかもしれないね。なんで。次、これも私あのすごい欲しいんで、そろそろ取れてもいいんじゃないかなと思うんですよ。これ奥尺になっちゃうんじゃない。尺になっちゃうんじゃない。はい、出してもらいます。いただきました。こちらのリュック行きたいと思います。出していただきました。
ミッキー&ミニーでございます。はい、はい、3000円崩したんですけれども、2,600円余りました。いきます。取れそうだったやついきます。まずこちら、これはもう取れそうでしかない。はいはいはい、うわ、惜しい惜しいですね。これもう100円だけ、もう100円だけラストです。はい、次いきます。続きましてこちらやっていきます。さっき通りそうだったんで、はい、うわ、何これ、ラスト、いや、何これ、このセット、はい、なんとですね、アームのあの最強な部分ですね、最強な部分だけ落ちます。直してもらいます。残り200円いきます。そしてアームで、はい、ダメですね、じゃあアームじゃラスト100円、ダメだ、スターも抜けた。はい、なかったでした。はい、ということで24台やった結果、やばくないですか、3個も取れちゃいました。しかもさ、ちっちゃい台とかだったらまあ言えるかもしれないけどさ、めちゃめちゃ大きいしさ、やばいよね、びっくり。さすが取ってき屋さんです。ということで、もしかしたらこれ1対1でやっていくのが、もしかしたらこんな取れるから、取ってき屋さん来た時は1対1でやるのおすすめです。この動画面白いなと思ったヒント、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。取ってき屋さん来たいなと思ったヒントも、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。ひとしま24台チャレンジでございました。24分の3、やばくない、8分の1でございます、やばい。それでは